はい、こんにちは。松毛の数学ですけども、今までご視聴いただきありがとうございます。今回はですね、今までご視聴いただいた方の中から質問があったということで、質問コーナーというのを設定しました。今日の内容は3次式、後で説明しますけども、対称式、交代式の因数分解についてお話をしたいと思います。この内容は1年生では発展的な内容ですから少し難しいんですけども、質問にお答えしたいと思います。早速ですが、a3 乗足す b3 乗。a と b の文字を入れ替えると、b3 乗足す a3 乗になって元の式と同じになります。こういうのを対称式と言います。対称式の因数分解ということで、このような結果になります。a プラス b。a 乗マイナス ab プラス b 乗と因数分解ができるということなんですね。下の方に行きます。a3 乗マイナス b3 乗。これは a と b を入れ替えると b3 乗マイナス a3 乗となります。元の式とマイナス1倍の関係になりますので、これは対称式ではなくて交代式と呼ばれる式なんですね。で、この式も上の式と符号が違うというところだけですので、特徴は似てると思います。a マイナス b、a 乗プラス ab プラス b 乗と、このように因数分解できるわけですね。例えば、次のような例題に使えます。x3 乗プラス8。これを因数分解してください。後になりますと、x3 乗プラス8イコール0っていう3次方程式を解きなさいなんていう問題もあると思います。さて、この8なんですが、2の3乗になりますよね。ということは、上の因数分解の公式にぴったり当てはまります。a を x、b を2とします。そうしますと、上の公式に当てはまることによって、a が x ですから、x、b が2ですから、2。a 次乗、x 次乗、マイナス ab、マイナス 2x、プラス b 乗、4。このように因数分ができます。下の例では、x3 乗マイナス27。この27も、よく見てみると、3の3乗となります。整数で、8、27、また64、どんどんと続いていくんですけども、ある数の3乗のある数は、ある程度有名ですので、しっかり押さえておきたいと思います。上と同様に、a を x、b を3と見ることができますね。そうしますと、上の公式に当てはめます。a が x ですので、x。b が3ですので、a 次乗、x 次乗、プラスの ab、3x、プラスの b 乗、3の乗ですが9と。このように因数分解ができるわけです。で、この因数分解なんですが、先ほども言いましたように、数1では発展的な内容になりますので、まだちょっと難しいかなと思います。数2で、因数定理というのを学びますので、その勉強を終わってから理解することも可能です。ということでしょうか。ですが、質問の方は多分、1年の段階で、この公式がイメージできるようになりたいと思ったのでしょう。そこでまた話を続けていきたいと思います。以前の授業で、因数分解というのは、展開の反対の操作をやっていることなんだよということを言いました。覚えていらっしゃいますでしょうか？つまり因数分解の公式というのは、そこだけを覚えるのではなくて、展開の時のイメージを頭の中にインプットしていくと、その因数分解の公式がイメージしやすくなると思います。じゃあ今回も、この公式がなかなかイメージわからないということであれば、実際に、右の a プラス b、a 乗マイナス ab、プ
プラス b 乗を展開してみましょう。また、ここのあたりの式の特徴がつかめない場合には、違う符号にしたり、違う数字にしてみたりして、いろいろと展開をトライしてみるのもいいと思います。例えば、ここがもしプラスだとしたら、どうなるでしょうか。全部プラスなので、これ仮に展開したとしても、全然式がスッキリしないですよね。あとよく間違えるのは、ここが、マイナスの 2ab になったりします。ところがこの場合でも、a 乗マイナス 2ab プラス b 乗といったらば、ここのところが中学校でやってきたように、a マイナス b の以上と因数分解できますので、また違った表現になってきますよね。そういった失敗体験も繰り返しながら、a 次乗。さあ、その後どうなるでしょうか。このブルーのラインで引っ張りましたように、a3 乗足す b3 乗は、この3乗がのけた a プラス b で必ず割り切れる。このように考えてみましょう。そうすると、a プラス b で割り切れますから、b3 乗を b で割りますから、必ず最後はプラス b の次乗になります。そうすると、打ち消し合って、先ほど言ったように、プラスであれば消えませんから、ここマイナスになるんじゃないかな。さあ、この形を展開してみましょう。以前もやりましたように、少しずつやってみます。a 括弧 a 乗マイナスの ab プラスの b 乗。その次。b 括弧 a 乗マイナスの ab プラスの b 乗。さあ、これ展開してみますと、a3 乗マイナスの a 乗 b プラスの ab 次乗。プラスの ab 次乗。a 次乗 b ですね。マイナスの ab 次乗。プラスの b3 乗となります。さあ、先ほど言いましたように、符号のプラスマイナスのところありますから、マイナス a 乗 b、プラス a 乗 b、あ、消えるな。プラス ab 次乗、マイナス ab 次乗、あ、消えるな。あ、だからこのように簡単なのだな。展開が a3 乗、プラスの b3 乗と、すっきりします。このように、一回展開をやってみて、そして、この反対の操作だということで、因数分解の公式のイメージを頭の中に考えてみるというのも一つの手だと思います。ここがマイナス、ここがプラスになった場合も、同じようにやってみてください。実際にトライしてみて、体験してみることが大事だと思います。ということで、今回の質問コーナーは終わりたいと思います。ありがとうございました。